聞いても、利益が何ぼ出たかと売り上げ何ぼかって言います。はい、ちゃんと対象料、純資産まず見るっていう人結構います。ちょっとでも、95でもいいですけど、ちょっとでもあることです。実は資本金10で始めたんだけど、っていう場合も